はい、続いて高密色の津軽バイヤギシス、今とりあえず普通にやってきゃ良さそう。ここは比較的樹冠が広いんで、砂のリップほど下へ引かなくてもいいはずです。で、津軽はもともと加水しやすいから、あんまり引いちゃうとペタンと主冠にくっつくくらい下がっちゃうこともあるんで、あんまり引きません。これはこれほっといても良さそうな。これはちょっと上向いちゃっている。よいしょ、これこっち行きますか。行きますね、ちょっと来てください。はい、 OK。 こんなのかな。これは癖ついたんじゃないか。これ折れたな。これはいらねえや。こっちへ来たいんだよね。あ、ダメだ。諦めましょう。これもまあ、しょうがないな。向きがいったらこれしかない。もうちょっとで目標時刻なんだが、バイヤキスだからしょうがねえか。白く塗ってあるから夢津軽、あ、じゃない、津軽、夢津軽だな。
と津軽もかつてはうちで一旦分くらいあったんですが、温暖化でいい品質のものが取れなくなってきちゃったんで、他の品種へどんどん改色して、今箕輪の圃場が津軽の主な畑になってます。なのでこの津軽はそんなに真剣にやらなくても、まあ適当にやっとけばいいかなっていう感じの剪定ですね。以上。